オッケーオッケーいけ1番1番入る。はいどうもジュクレイです。英会話実況やっていきたいと思います。というわけで今回は夏の甲子園3回戦蝦夷工業戦からですね、まあ良い評判 A ということで、かなりね、まあ、強豪校名門校が予想されるわけなんですが、1回戦シードで迎えた2回戦でですね11対1というね、まあ、大差で勝利することができました。はい、まあ、その勢いのままにね今回も戦っていきたいと思います。で、まあ、スタメンですが、まあこの辺も前回のものから当然ながら変わってません。はい、まあ、前回の中でね、本当にハイライトになるのはこの塚本くんに金徳ささやき戦術をつけたことですね。はい、まあ、金徳の本を初めてゲットしまして、それがなんとささやき戦術というね、まあ、ささやき戦術の効果って何ですかというようなコメントもあったんですけど、まあ、昨日の動画にもね一応テロップ入れていたんですが、まあ、単純に相手打者の能力を下げることができると。まあ、ささやき戦術って元は野村克也さんですね、かの有名なノムさんについていた金徳なわけなんですけれども、逆に古田さんにはキャッチャーへ今塚本くんが持ってるものの上位互換で球界の頭脳というね金徳があったりもするんですけれども、まあそれにほぼ匹敵すると言っていいレベルで多分強いと思います。はい、キャッチャーに佐々木選手、そしてこの打力にこの肩、塚本くんは間違いなく過去最高のキャッチャーになると思います。はい、で、まあ下位打線もね本当に素晴らしい能力になってきました。この辺が下位打線にいるっていうのが、そしてベンチにもこの能力の選手がいるっていうのが、まあ、本当に強いチームになったなと思うゆえんでございます。まあ、ベンチを残念ながら今回外れてしまった選手たちもね本当に素晴らしい選手がたくさんいます。まあそんなねベンチ外れてしまった選手のことも含めて頑張ってね今回この甲子園、まあこの3年生とそしてこのメンバーでね1試合でも多く試合をやれるように頑張って勝っていきたいと思います。はい、じゃあいきましょう。いやー緊張するなこの試合。まずこの初めもうほぼ初めてと言っていいんじゃないかなと思うんですけど、言ったら福岡でも前評判 A の相手には本当に最後の最後で当たったぐらいになるので、甲子園に関しても1回戦首里学園はそんなに強くなかったですし、ということでこのラインナップだと難しいなー。まあ前評判高いことを考えると上位打線を選んでおきたいですよね。そういうことで塚本くんにしておきましょう。まあ本当はあんまり上位は選ばない方が良かったりもするんですけど、まあ日による相手によるっていうところがありますね。どうしようかな。菅原絶好調ですけど、で横水が不調なのはちょっとあれですけど、まあ魔物のことも考えたら菅原控えの方が良かったりもするんですけどね。まあでもただ相手が強いことを考えれば菅原スタメンでいこうかな。菅原スタメンでいきましょう。うん、絶好調だし。で、まあそうですね、打順もこれでいいと思います。このままいきましょう。よろしくお願いします。さあこの1試合マジで大事です。ここ勝てれば一気に勢いにまたさらに乗れると思うんで頑張っていきましょう。ただ相手もね、前回の動画の最後で話しましたが2桁得点2試合続けて上がってきてるチームであるので、間違いなく強いチームだと思います。一塁側さあ頑張りましょう。よろしくお願いします。ここ勝てば準々決勝。いやー強いな強いなー。おー OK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 。 まあ裏攻撃は大きいですね。裏攻撃は大きい。相手乗り込みます。森笠、三ツ俣、市村、古山、古市思い出すなこの感じ。あー打力も高いな。軽い、でも軽い球持ちなのはまあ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 、こっちのポジ要素でありますね。あの肩いいだ、キャッチャーの肩いい、送球いい、もこれもまあ隙はあるなっていうところかな。あ、若松さんいたところか。多分当たってますね。うん、多分当たってると思います。過去北海道にいた時にも。でもピッチャーに転生がいるわけではないので、まあそこはいいかな。打てるでしょう。頑張ってもらいましょう。さあ塚本、大事な1打席目先頭で出てくれ。いやー3球三振。いやー厳しいな、1点取られた。くー頑張れ塚本、とりあえずランナーに出てくれ。いいよ、任せましょう。風が戻されるな今日は。流されますね、かなりライン寄りに、レフトのライン寄りに流される風が吹いている。そしてピンチ、頑張れ。相手クリーンアップか。ただもう76球、結構投げてますね。とりあえず年齢入れて、結構投げてるな。おお、ここでバントしてきたか。取れ、よーし、オッケーだ。素晴らしい、ナイスフィールディング。よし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 、いいねいいね。今のバントを進めせなかったの大きい。まだこれでヒット1本で帰れないんで、よし。あー取れないか。まあこれで止めるから OK ですね。よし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 。いや今のさっきのバントが決められてたらここで1点取られてるわけですからね。そう考えたら、わー取れ取れ取れ、よーし危ねー、よかったー。いやあのフィールディングが本当に大きかった。よしよしよし、ツーアウト、あツーアウトか。まあでもいいでしょう。天才石田頼むぜ、お
任せしましょう。頑張れ、頑張りしだ。いやー引っ掛けたー、くそー、マジかー。いいチャンスで天才回ってきたんですけどね、くそー。さあ塚本くん頑張れ。とりあえずまたチャンスを、チャンスを演出していきたい。一振りデータは言わない。あーいいピッチャーだなー。おノーアウト一塁、来た。ノーアウト一塁はでかいよ。沼田くんからんな。沼田って走れるのかな。盗塁いいか、怖いけど、まあでもキャッチャーの肩変わってないよね。キャッチャー変わってないですね。キャッチャーの肩考えたらいけるでしょ。盗塁5だし、もう使います。いきましょう、決まってくれ。うわスタート悪すぎだろ。嘘、そんなスタート悪い、マジか。いやあれはちょっとスタート悪すぎるわ、さすがに。ゲッツ間に合い、よし、オッケーだー、素晴らしい。流れを戻して、よしよし、まあツーアウト一塁、オッケー、素晴らしい。ここで魔物大きい。まあ本当にいろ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 ご意見いただいてる魔物ではありますが、ツーアウトですからね。言ってもここ三振したら終わってしまうし、魔物もオッケー、ナイマッチ、素晴らしい。よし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 、オッケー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 、おーしおーしおーし、ストップストップ、よーしおーしおーしおーし、素晴らしい、ナイスだ。そしてチャンスで佐藤か、頼むぞ、マジで頼むぞ。500乗った、流し打ち持ってるんですよね。もうこれは当然流しでしょ。いやー打ち上げるか、走れ走れ。おー危ねー、助かった。オッケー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 、いやー救われたぞ。おお、ヒヤヒヤする牽制。よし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 。魔物使ってる時思うけど、パスボールはあんまりしないですよ、ね。いやー、頑張れ。見逃し三振だけはやめてくれよ。頼む。バットに当ててくれ。オッケー、抜ける。よーし、ライバチ、よーしよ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 し。オッケー、素晴らしい。ホームゲート来い、よーしよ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 し。素晴らしい、ナイスさん。オッケー、オッケー。しっかり連打で。素晴らしい。頼む、塚本頼む。なんかし、威圧感、いや強いな強いな、こういう使った時の塚本。いやもうミートで行こう、しっかりバットにインパクトを与えてくれ、頼む。いやそんな大振りしなくていいよ。 OK、 走れ、おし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 。まあ多分今取られてもセーフになったでしょ。よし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 、オッケーオッケー、ここはラッキーボーイ、流し頼むぞ、流し。いやー沼田頑張れ、もう1点欲しい、マジで頼むぞ、ほんと頼む。オッケーオッケー、いけ、1番入る、よーっしゃー、素晴らしい。沼田の魔物使ってる時のホームラン率ってやばくない？前も多分打った気がするんですよね。おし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 、一気にひっくり返したな。これ代打出そうか、まあ、どちらにしても魔物使ってはいるんでこのイニングに関しては代打いきます。横溝で、よし行きましょう。阿部横溝、今日はスタメン落ちしましたけどガンガン使っていけます、甲子園でも。頑張れ、ちょっと待って、ランナーも変えとくか。ランナー誰だ、やべか、3年生はもう変えます。大コーチ出して走らせますか。荻野でもいいけどな、オコーチにしましょうか。オコーチにします、行こう。ナイスラン、よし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 。さあ横溝初打点なるか、頑張れ。いやー三振、いいピッチャーだな。さあということで最終回、守備ももう入れ替えましょうか。あ間違えた、もう山根じゃねえわ、山根はファースト、松尾のとこに小木野で小西を、あ、でもショートがいないのか、ショート、どうしようかな。まあ、こうですね。ここに小西を入れると。うん、これが一番ベスト形だと思います。で、ピッチャーも変えます。成田のところに、まず曽根君からいきましょうか。で、今日また木戸君も投げさせましょう。もうしょうがない。使いどころそこしかないから。いやー、取れないか。でも、そうか、木戸君考えても、まあ、信頼度上げるために投げさせるぐらいかな。そうですよね。それしかない、使おう、これを。
言ったら投手能力が上がるわけですけど、代打で出さなかったわけで投手能力上がっちゃうけど、まあその信頼度を上げるっていう点ではピッチャーの方が稼ぎやすかったりもするんで、ここで既読を使います。伝令があと1回か、まあ、それは最後までとこう。よし頑張れ、木戸くん。ナックルボーラー、木戸。頑張れ。まあ言ったらこのまま木戸くんは最終兵器にしてもいいんですよ、正直ピッチャーとしても。わー、取れないか。そう。まあしょうがない。変えますか。あ、別にピッチャーの能力に赤徳がついたところでどうでもいいんですね。あ、終わっちゃうか、これゲッツーで。終わってしまった。宇都宮くんも出さずして終わってしまった。オッケー、ありがとうございます。まあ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 、よかったよかった。オッケーです。いやー、ちょっとヒヤヒヤする展開ではありましたけどね。なんとか勝てました。素晴らしい。よし。オッケー。8回裏の大逆転劇。この台は本当に大逆転が似合う台かもしれないですね。逆転の台だな。よし。素晴らしい。松見くん使えなかったのだけは痛いけど。まあしょうがない。オッケーです。石田もいいですね。パワー S がもうあと1。で、パワー3上がりしたんだ。すげえな。ミートもこっから1上がるんだね。100行きたいなぁ。ちょっと贅沢な話かもしれないけど、でもマジで見えると思うんですよね、あと1年あることを考えれば。うん、よし。まあ他もしっかり上がってるんで OK でしょう。宇都宮くんは全く信頼度しか上がんなかったが、まあしょうがないですね。 OK。 さあ問題は次、今回は次。お、まあ成田いいですね。成田の超ノリノリありがたい。よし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 、まあ、ここは1で八尾さん止まってからの5上がりを期待する。5上がり、あー来ないか。で2は踏みましょう。ラットマシン壊れそうだけど、ラットマシンってあったっけ。ラットマシンじゃなくて、まあ多分あれかな、お楽しみがあるから、まあなんとかなるか。うん、ラットは多分2000の方なんで、まあいいや、壊れたら壊れたでいいとして、ラット踏んでいこう。さあ準々決勝まで駒を進めました。とりあえずは、あ、壊れなかった、よかったよかった。さあ問題は、いや強いな、またここも立山南かな、立山南かな、どこの代表だろう。どっから上がってきてんだ、上か、上だな。富山代表か。7対6 7対6で上がってきてるんだ。1試合目白だったんですね。なるほど、オッケー、そのまま行きましょう、この流れのまんまに。まあ一応テンション確認しておきますか。でもまあ言っても成田が超ノリノリになったし、わーてか成田500乗った、素晴らしい。よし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 。てか今一応体力微妙に悪いですね。これはもうアイテム使いましょう。あ、満腹弁当ない、ちょっと満腹弁当を買ってこようかな。じゃ満腹弁当買ってきます。はい、ということで満腹弁当を買ってきました。これをですね、使っていきたいと思います。これを使うことによってかなり体力が回復されたと思います。うん、まあこれで十分でしょう。矢部くんと福岡くんあたりが1なのが、1というか1個少ないのはあれですけど、まあ問題ないと思います。いや石田すごいな、500乗りましたね。よし行きましょう、大事な準々決勝、ここ勝てばベスト4。2年連続3年連続かな、ベスト4自体は。前回あの伝説の台に関しては準決勝でも上げてるんでね、次勝つことでやっとリベンジできるというところですね。さあということで、この3人だったら、そうだな、福岡でいきますか、福岡でいきましょう。うん、でおお成田いいですね、超絶好調、素晴らしい。横溝スタメンで使いましょうか。横溝使います。てか福岡不調なのか。7番でいいや、7番でいきます。好調、絶好調とかだったら2番置いてもよかったですけどね。まあいいや、これでいきましょう。よし、よろしくお願いします。さあ勝つよ。今回まあこの試合展開次第ですね、この試合展開次第でもう1試合いくかいかないか決めます。さあ立山南かな、富山代表、多分初対戦ですね。まあユニフォームは結構見たことあるようなユニフォーム増えてきましたけど、現時点ではベスト8。さあベスト4に向かって頑張りましょう。おお、でも総合戦力 B だ。前評判 A からの総合戦力 B、 逆パターン久々、あーですね。 OKOK 先制したし、よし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 、どうやって先制した。おお、佐田岡君のホームラン4本目か、素晴らしい。いやー、塚本10本きついか。でも3割戻しましたね、打率ちょっと落ちてたけど。うん、でもこの台全体的に
全体的にね、いいんですよね。バッティング成績的には。うん、相手のルグ見ます。キャッチャー。まあ、キャッチャー A か。なるほどね。でもよく2点取ったな。肩が C。まあ、転生は多分いないかな。で、ピッチャーが、うわー、でも強いな、ピッチャー。なんでこのキャッチャー使わないんだろう。あ、まあ、キャッチャー A ってどこ買ってるのか。ですよね、多分ね。まあ、僕が、塚本をずっと1年から使ってきたのと多分一緒ですね。かない。いや、A ピッチャー多いなー。ただ、でも2点先制は大きいっすね。よし。行くよ。引っ張り。頑張れー。あー、ちょっとボール球だったらもったいないな。走れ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 、セーフなる。わー、惜しいな。あと一歩惜しかった。総力 A 以上だったらセーフになったかもしれない。よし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 、いいよ。福岡頑張れ。福岡もでも言っても3割2分ですからね、打率。この代になってから割と初めの方からスタメンで、あー、ここは三振ですけど、割とずっとスタメンで使ってるけど、3割2分はもう全然褒めていい数字だと思いますね。頑張れ志田、天才の底力を遺憾なく発揮してくれ。頑張れ、抜けろ。あー、うまいな。うまい、しょうがない。まあ、石田君も言っても打率まだ3割。おー、危ねえ、2点詰められたけど、 OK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  チャンスよ。よし、石田君も言ってもまだね、打率3割乗ってないんで、まあ、序盤1年生の時にかなり打率落としてたっていうのはあるんですけどね。おっ、コロ、よーしよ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 し、オッケーオッケーオッケー、ナイスナイスナイス。塚本にこのチャンスで1本出たの大きいね。よしよしよし、チャンス上がってくれ、頼むから。チャンス上がってくれ、マジで。でもまた、強振、バリ。オッケー、あー、惜しいな。頑張れね、また。いい球投げますね、ピッチャーも。わー、いい球だ。バリ。なあ、抜けないか。いよいよ、まあ、進塁だ進塁だ。もう1点取っとこう。このもう1点は重要よ。使うか、早めにチャンス上げて。ああ、走れ走れ、今度こそセーフになれ。さっきと同じような打球。よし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 、オッケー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 。相手にプレッシャーを与えましたね、今のは。まあでもいい、やっぱ脚力ですね。脚力はマジで大事。黄色い声援なら取っておきましょう。お祭りだったら、あ、でもお祭りも使ってるからな、あれですけど。黄色い声援は守備でも使えるんだよね。おお、強い打球だけどちょっと上がりすぎたな。どんまい、しょうがない。いよいよこの3点は大きいわ。詰められた後の3点は大きい。頑張れ、いいよ。よし、オッケー。まあ、成田も調子がいいことが、うん、この結果、安定してる結果につながってるかな。タチコはピンチ。黄色い線を使って、電電を一回入れときましょう。いいよ、一個ずつでいいから。定位置にしときますか。定位置にしとこう。おーし、よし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 。オッケー、素晴らしい。2者連続。いやー、これもったいないけど、まあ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 。攻めに行った結果ですね。三振を取りに行った結果だ。悪くはない。いい球。ビシビシ引きますね。音がいいんだよな。よし、オッケー。素晴らしい。オッケーオッケー。ノーアウト二塁抑えたのでかいぞ。そしてノーアウト一塁のチャンス。ランナーは矢部くんか。矢部くんもダイソー出してもいいけどな。小西でいっか。3年生使いましょう。うん。3年生使っていきます。ナイスラン、素晴らしい。やっぱりダイソー、まあ本当に究極の話、小西が魔物持ちじゃなかったら完全にダイソー要因なんですよね。まあ、難しいっすよね、ここも。魔物を持ってる以上やっぱ代打で使いたくなるし、けどやっぱ盗塁 B、盗塁 A っていうところは間違いなく魅力ですし、ここも代打でいきます。ここは代打、木戸君使いましょう。期待の星。頑張れ、引っ張り。オッケー、あー、惜しいな。木戸君には松を超える二刀流になってほしいんだけどな。横溝頑張れ。1年生とかにはあんまりまだお任せは使いません。
走れ走れ、おお、魔物使ってないのに、魔物まるで魔物使ってるようだわ。オッケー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 、よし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 。そして天才に回ってきたのは大きいですね。指示できる中で天才に回ってきたのは大きい。横溝ダイソー出しましょうか。うん、菅原出して走らせます。よし、ナイスラン、素晴らしい。よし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 、まあ、総力の経験値だけでも少しでも稼いでおきましょう。で、石田の流し、頑張れ、抜けろ、よーし、いいバッティングだー。回せ回せ回せ、よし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 。まあ結果ダイソーもいきましたね。オッケーオッケー、この追加点も大きい。わお、21安打、オッケー、よーし、素晴らしい、ありがとうございました。これで準決勝進出。まあ今日ここまでかな、とりあえずここで終わりたいと思います。ナイスゲームでした。過去一打線が爆発した試合でしたね。オッケー、ありがとうございます。多分この覇王高校史上の最高得点記録を更新したんじゃないかなと思います。うわっ、しかも佐田岡合格だほう、これはでかいわ。ガンガン打ちに行った甲斐があった、ガンガン打たせた甲斐があった。まあ、点差が開いて、まあ、攻撃する必要はあるのと、まあ、動画的に面白くなくなる可能性ありますけど、まあでもそれに関してはやっぱり能力を上げていくためには当然ながら打席を多く回していく必要があるので、うん、まあ、そんな中でもうこの佐田岡の降格打法は本当にその中でゲットしたものだと思いますので、これは大きいですね。前回その3番前の台で3番落としてた山内くんが降格打法をついて、降格打法を何でついたのかな、特訓でついたのかな、でめちゃめちゃ打率強くなったりもしたので、まあ、あとのもう2試合しかないんですけど、佐田岡くんに関しては最大2試合しかないわけですけれども、これはでかいな。広角流し、逆境丸、ローボルヒタ、イブシギン、意外性、うん、素晴らしい能力ですね。これもうちょっと補強上げてあげたいな。もうちょっと補強上がればかなり見栄え良くなるかなと思うんで、まあ、ちょっと次回、あ、え、あ、石田パワーエース乗ったじゃん、やば、3種 S、 2年生にして3種 S、 やばいな。まあ、ちょっと打率が見合ってないのちょっと悲しいけど、まあでもこれはガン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 さらにね上げていきたいと思います。まずはとりあえず守備と次は補給を、うん、秋の間ぐらいは上げていきたいなと思ってますが、まあとりあえずこの夏は本当にこの素晴らしいメンバーでなんとかここまで勝ってこれましたんで、次回準決勝決勝と一気に1回になると思います。まあ本当にあの最強世代が抜けた後どうなるのかなと思っていた世代ではあるんですが、本当にここまでね選手たちよく戦ってくれてると思います。泣いても笑ってもあと戦えるのが2試合という形になりましたんで、そうですね、まあ、相手の評判だけ見ましょうか。相手の評判だけ見て今回終わりたいと思います。いやー楽しみだけど悲しさもありますね。この台も本当に思い入れがやっぱり試合数、あ、足立西前評判、へ試合数たくさんこなしましたしね、思い入れある世代にこの台も本当になりましたんで、特に塚本くんとかねずっと1年生から使ってるわけなんで、どこだ、どこから上がってきたんだ、こっちか、こっちだな、福島代表か、足立西高校、10対6、8対1、11対7、9対4。まあ、ここも攻撃力ありそうですね。ただでも、うちの攻撃力見てください。11対1、5対1、24対2。24なんていう数字他にないもんな。いや、半端なすぎる、これは。向こう側は山梨代表、あ、負けたのか、ここは。京都代表か。京都強いな。あとは、あれ？ここがまだやってないのか。岐阜代表、金華山大附属、当たった学校と、あと白浜学園、あ、違うな、玉名農業かな、熊本代表ですね。うん、ここが戦うみたいですと。うん、なるほど。まあ間違いなくここから先はね厳しい戦いが本当に続くと思いますが、まあ次回最後2試合、この台らしい、覇王高校らしい戦いでね、あと2つなんとか勝って春夏連覇、夢の春夏連覇を達成したいと思います。ということで今回もご視聴いただきありがとうございました。ぜひともねこれからもいかんない実況楽しみだよ、今回の動画も面白かったよと思っていただけた方は高評価チャンネル登録ね押していただけると、これからもいかんない実況をやっていくモチベーションになりますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。もう毎回のことですが、皆さんの高評価チャンネル登録はねこの覇王高校の原動力になってますので、ぜひぜひ皆さん高評価チャンネル登録でこの覇王高校のいかんない応援していただければという風に思います。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。